サルカニ合戦、探してみてね。昔々、柿の種を拾った猿が美味しそうなおにぎりを持ったカニにばったりと出会いました。お腹を空かせた猿はカニのおにぎりが欲しくなり、カニに尋ねました。こんにちは、カニさん。美味しそうなおにぎりだね。どうだい、この柿の種をまけば毎年美味しい柿の実がなるよ。おにぎりと交換してあげようか。柿がたくさん、いいよ、交換しよう。カニは大喜びで家に帰って、早速柿の種をまきました。せっせと水をやりながら歌います。大きくなれ柿の種、美味しい実をなれ柿の種、美味しく美味しくなあれ。するとどうでしょう、さっきまいた柿の種から芽が出てきて、ぐんぐん大きくなり、たくさんの美味しそうな実ができました。よし、これで柿が食べられるぞ。ところがカニは柿の実を取りに行こうとしましたが、カニは木登りができません。どうしよう、困っていると、さっきの猿がやってきて言いました。おや、もう柿が実ったのかい。キキキ、オイラが代わりに取ってやろう。ありがとう。猿はスルスルと木に登ると、自分だけ美味しそうな柿の実をむしゃむしゃ食べ始めました。そんな、ずるいよ猿さん、私にも柿をください。まったくうるさいな。ふん、これでも食らえ。猿はカニにまだ青くて硬い柿の実をぶつけました。痛いよ猿さん、ひどい、どうしてこんなこと。大怪我をしたカニは泣き出しました。カニさん、どうしたんだい、その怪我は。帰りの道中、友達のハチトクリとウスに会ったので、猿にされたことを話しました。話を聞いたみんなはカンカンに怒りました。許せん、よし、みんなであの猿を懲らしめてやろう。みんなは早速猿の家に行き、隠れて猿の帰りを待ちました。へえ、寒い寒い。震えながら帰ってきた猿がイロリに当たろうとした途端、イロリに隠れていた栗がパチンと弾けて猿のお尻にぶつかりました。あちちち、やけどした、水水。お尻を冷やそうと水亀のところへ来ると、水亀に隠れていた蜂にブスッと刺されました。いやー痛い、助けて。たまらず外へ逃げ出すと、屋根の上から大きな臼が落ちてきました。ドスン。ごめんなさい、もう二度と意地悪はしないから許してください。それを聞いたカニは猿を許してあげることに。それから心を入れ替えた猿はみんなと仲良く暮らすようになりました。おしまい。